皆様こんにちは。今回はパリに来ています。目の前にはエッフェル塔。街の象徴を見たことで自分がパリにいることをこの時初めて実感しています。ここからは橋を渡ってエッフェル塔の足元に向かいました。およそ15分でエッフェル塔に到着。目の前は広場になっていました。この独特な形と曲線の美しさが唯一無二だぞと私に主張してきます。エッフェル塔は1889年のパリ万国博覧会のためにフランス革命100周年を記念して建設されました。高さはアンテナまでを含めると330メートルとパリで一番高い建造物です。ただ建設当時はこの奇抜な外観が芸術家から特に批判されたりもしたそうです。さらに近くに行きました。ちなみにここから先は有料ゾーンでした。格子が華奢に見えて塔の上品な印象を引き立たせているように感じました。高さおよそ280メートルのところには展望台もあり、パリ全体の風景を楽しめるとのことでした。今回日本からパリへはタイ国際航空を使いバンコク経由で移動しました。関西国際空港午前11時45分発、スワンナプーム国際空港午後3時35分着。タイティーを飲んで一休み。そしてスワンナプーム国際空港を午前0時5分に出発し、シャルル・ド・ゴール国際空港に午前6時50分に着きました。ターミナル1からターミナル3に空港内モノレールで移動します。ターミナル3から電車で市内へ向かいます。今回電車やバスに乗る際にはナビ Go を使いました。iPhone はウォレットにナビ Go を追加することができて、空港と市内間のチケットや電車、バスの1回券などを買うことができました。ナビ Go と Google マップで電車もバスも快適に乗れました。電車は朝だからかそこまで混んではなく、座って移動できました。空港の駅から1時間半ほどでホテルに着き、荷物を預けて街に出ました。エッフェル塔から移動して次は凱旋門に向かいました。この時地下道を通っていきます。凱旋門の真下に到着です。エトワール凱旋門はナポレオン一世が軍の勝利を記念して作りました。威風堂々という言葉を体現しているようなこの見た目。見上げるとその迫力がさらに伝わる一方で、装飾は細かく美しいことが分かり、すごいとしか言いようがないです。この彫刻はラ・マルセイエーズ。中央の女性が民衆に戦闘の号令をかけています。凱旋門の彫刻は軍の出陣から勝利、抵抗、平和と順に並んでいます。今回凱旋門の中に入るためパリミュージアムパスを使いました。これは50カ所以上の美術館や観光スポットに入場できるフリーパスです。
施設によってはこのチケットの他に入場の予約が必要です。今回は2日間48時間のものを買いました。最初に使ったところから48時間使えるということで、実際にこの2日後の朝にベルサイユ宮殿に行ったのですが、問題なく使えました。ワクワクしながら凱旋門の中に入ると、いきなり螺旋階段をひたすら登ることになります。この受付から入って垂直に登っていく感じです。途中休み休み登っている人もいました。頑張りましょう。凱旋門の上部に着きました。ここにはショップのほか、戦争で犠牲になった兵士たちへの敬意を示したものがありました。その中でひときわ目を引くこの胸像、勇気や勝利といった概念を象徴化したものだそうです。個人的には頭に乗っている何かがいい感じで、この被り物欲しいと思いました。そしてここが展望台です。エッフェル塔を含めまさしくパリが一望できました。こちらはサクレクール寺院。ここから景色を見ていると、パリは見どころがぎゅっと詰まった街だと感じます。それに加えて道路が放射状に通るなど、パリは街の構造自体も美しいなんて、ちょっとやりすぎではないでしょうか。これは19世紀パリでの大規模な都市計画によるものだそうです。古い路地を拡張し直線化が図られたり、孤立して存在していた建物をネットワーク化し、パリの街を世界の中心都市としての姿に変えようとしたそうです。その中心である凱旋門で街の歴史を体感しました。その後ホテルにチェックイン。宿泊代が手頃なところを選んだため、観光地からは少し離れていましたが、地下鉄の駅が近くにあるので便利な場所でした。宿泊料金に加えて支払うシティタックスは1人1泊 4.90 ユーロでした。連泊するとこれが結構痛いです。この日は朝から動いていたので早めに就寝しました。翌朝も朝早くから行動開始です。地下鉄でルーブル美術館の最寄り駅へ向かいます。早朝だと人も少ないので、地下鉄でも怖い感じはあまりなかったです。駅から外に出るとすぐ目の前にルーブル美術館がありました。入場列に並びます。この時パリミュージアムチケットとは別に取った入場予約のチケットの確認がありました。ガラス張りのピラミッドは朝日を受けて輝いています。美しいですね。そして入ってすぐに向かうのがモナリザのあるデノン館です。中に入った後にまた入場のためのエントランスがあります。この時はパリミュージアムチケットを使いました。そして美術品の並ぶエリアに入っていきます。この時点で見どころ満載なのですが、立ち止まりたい気持ちを抑えて2階へ進みます。この回廊の壁沿いにある部屋に入っていくと、モナリザが微笑んでいました。これは本当に実物を見れてよかったと思います。個人的には映像よりも実際はもっと微笑んでいる印象が強く、
ミステリアスと言われる雰囲気もリアルに感じ、その魅力に一気に引き込まれました。どこからでも目が合うという絵の特徴も確認したくなりますよね。角度によって変わる表情も魅力的です。私の心象風景としてはこんな感じ。モナリザがぼんやりと輝き、自分がそこに吸い込まれていくかのようでした。見どころだらけの美術館巡りは始まったばかり。次はこちらも有名なドラクロワ作、群衆を導く自由の女神を見ました。女神の輝く姿が印象的なのはもちろんですが、個人的には下に描かれている暗い部分に感情を揺さぶられました。ナポレオンの戴冠式はその大きさに見た瞬間に圧倒されました。もうなんだこれです。近づいて見てみるととても緻密な描写です。絵の大きさも相まってこの空間に入っているかのようです。体験型絵画と言ってもいいのではないかと思いました。ルーブル美術館には西洋以外にも様々な地域の作品が膨大な数展示されていました。表現の対象や使われている素材、年代の違いなど様々な要素を体感できます。その一方でこうした創造物に共通するものとして、人間の中にある感覚や心情の発露として作品ができていることを改めて深く実感できました。名作だらけの美術館で私が圧倒的に好きになったのがこちら。翼の生えた勝利の女神ニケを表しているサモトラ家のニケ。言葉にならない衝撃でした。シンプルにかっこいいのですが、何より見ていてワクワクするというか、想像力がとても刺激されるんですよね。背景どんなだろうなとか。またこの躍動感と繊細さが同時に伝わってくるバランスも大好きです。煽りでとっても美しい姿、なんかもう楽しすぎました。こちらも有名な彫刻。ミロのヴィーナスはギリシャ神話の女神アフロディーテがモデルだとされています。美しさを生み出すポーズの絶妙なバランスは必見だと思いました。メインのところをさっと見て回っただけでしたが、それでも3時間近くかかりました。いつか1日かけてゆっくり回ってみたいと思います。昼食です。とんでもないボリュームのクレープです。味もよく2人でシェアしても十分だと思いました。のんびりな雰囲気を感じながら次の場所に向かいます。ノートルダム大聖堂です。ゴシック建築の傑作と言われているこちら。2019年の火災から5年間の修復の後、再度入れるようになりました。入場列は割と長く見えましたが、20分ほどで入れました。予約なしでも大丈夫でした。内部は天井が高く、柱もしっかりしていて壮大さを感じます。一方で白を基調としていて光がよく入っているためか、雰囲気としては明るく軽やかな感じです。そしてノートルダム大聖堂といえばこのバラ窓。北側と南側と西側と3つあるそうです。
南側は新約聖書がテーマ。窓の下には預言者たちが。窓にはキリストや十二使徒たち、さらに外側には殉教者たちも描かれているようです。ここではステンドグラスに注目して回ったのですが、カラフルな光が彫刻や壁に当たっている様子も幻想的です。穏やかで晴れやかな気持ちになる場所でした。ビールを飲んで休憩。次に向かったのはコンシェルジュリーです。ノートルダム大聖堂から歩いて行ける距離でミュージアムパスが使えたので行きました。予約なしで入れました。ここは中世ヨーロッパで宮殿として使用された後、フランス革命の影響を受け、刑務所として使用されるようになったという歴史を持ちます。無料で貸し出されているタブレットでは、当時の様子が VR で再現されていて、日本語による説明もありました。これが意外と良くて、調理場などの様子が面白かったです。奥に進むと雰囲気が変わります。大きな鍵穴のついた重々しい扉。かつての囚人たちの部屋の様子です。鍵のサイズ感が刑務所であったことをリアルに感じさせます。またここはマリー・アントワネットが収監されていたことでも有名で、この場所から処刑台に送られたとのこと。マリー・アントワネットのイニシャルである M と A をモチーフにしたステンドグラスもありました。この後ホテルに戻ったのですが、1日ずっと歩きっぱなしで5万歩以上歩いていました。地下鉄やバスも使ったのですが、パリ観光は結構歩くことになるので、十分なスケジュールを組むか、十分な気合を入れるかのどちらかが必要なようです。翌朝も朝早くから行動開始でベルサイユ宮殿に向かいます。ホテルの最寄り駅からメトロになり、ラ・デ・ファンス駅でフランス国鉄の L 線に乗り換え、ベルサイユ・リブ・ドロワ駅におよそ50分ほどで着きました。ここから Google マップを頼りに歩いていきます。途中、朝市が開かれていました。活気があり、目が覚めます。市場でパンを買いました。歩きながら朝食のストイックスタイルで歩くことおよそ20分。柔らかな光を浴びて輝くベルサイユ宮殿に到着です。豪華なゲートをくぐり抜け、入場待ちの列に並びました。ここもパリミュージアムチケットで入れるのですが、別途で時間予約のチケットが必要で、並ぶ列も時間ごとに分かれていました。外で待っている時にも宮殿から伝わってくる豪華なオーラ。輝きすぎというくらいに輝いています。そして入場です。
まず驚いたのはその大きさです。なんかディズニーに来たみたいだなと思ったんですけど、実際ベルサイユ宮殿の広さは庭などを含めるとランドとシーを合わせたものの8倍あるそうです。中に入って最初にあるのがこちら、王室礼拝堂です。マリー・アントワネットとルイ16世の結婚式が行われた場所だそうです。美しく迫力のある天井画がとても印象的です。こうした天井画はこれまで他の教会で見たことはありますが、こちらは比較的天井が低いので、より絵の存在感を強く感じました。歩いていると絵の中の空間に入っているようにも思えました。ベルサイユ宮殿の歴史をたどる絵画を見ながら順路に沿って進んでいきます。こちらメルクリウスの間はベルサイユ宮殿の中でも最も豪華な部屋の一つだそう。この雰囲気にとても衝撃を受けました。ルイ14世はこの部屋でトランプなどを遊んでいたほか、ルイ14世が亡くなった際にはここに遺体が1週間安置されていたそうです。隣のアポロンの間は王様が客人と会う場所でした。ルイ14世の有名な肖像画はこの部屋にあります。10時頃になると人も増えてきました。宮殿内は混み合うところもあり、人の多さに疲れるので休憩しながら見ることをお勧めします。最大の見どころとも言われる鏡の間に着きました。公的行事の場として利用されていたほか、舞踏会などの会場にもなったそうです。およそ75メートルの回廊には357枚もの鏡が貼られていて圧巻です。中にはオリジナルのものも残っているそうです。鏡の反対側には17組の巨大な窓があり、外の光を取り込みます。そのためか部屋の中は重厚な装飾がある一方で、全体の雰囲気としては軽やかな雰囲気となっていました。見どころはまだ続きます。歴代の王妃たちが使用していた寝室です。現在はマリー・アントワネットが亡くなった日の状態が再現されているそう。装飾とは何だという疑問が湧くほどに装飾されていました。装飾という概念が具現化された部屋のような、とにかくインパクトがあり、価値観も変わるような体験でした。戦士の回廊は長さ120メートル、幅13メートルの広いスペースに33点の大きな絵画が並べられています。初代国王クロビス1世の勝利からナポレオンが勝利したバグラムの戦いまで、フランスの勝利が絵画のテーマです。迫力が本当にすごく、他の美術館では味わえないと思いました。また王族や貴族の重要な役割が軍事であることが強く伝わってきました。今回は行きませんでしたが、他にも大トリアノン宮殿や庭園など様々な見どころがあるそうです。宮殿内だけでも2時間以上かかり疲れたので、全てに行きたい方は気合を入れていきましょう。
来る時に使ったベルサイユ・リブドロワ駅からパリの街に戻ります。その途中、朝市があった場所の近くで昼食にしました。ブラータチーズはとてもフレッシュ。味付けは薄めでチーズそのものを楽しめます。サラダはアボカドとサーモンがしっかり合わさり、素揚げのじゃがいもが香ばしさとボリュームをプラスしています。タルタルはしっかり感じられる肉のうまみと新鮮なハーブの香りが一体となり、満足感がありながらつい食べ進めてしまう味わいでした。物価が高く外食していなかったのですが、いい体験になりました。ベルサイユ・リブドロワ駅からサクレクール寺院に向かいます。国鉄 L 線に乗りサンラザール駅へ。ここでメトロ12番に乗り換えてアベッセ駅に着きました。ここからは歩いていきます。その道中にはジュテームの壁がありました。ここには250の言語の愛を語る言葉が書かれています。国が違っても人間の愛情が普遍的であることを感じさせます。また赤い破片は集めると完全なハートの形になるそうです。サクレクール寺院のあるモンマルトルの丘はパリで一番高い場所で、今回は歩きましたがケーブルカーもあるそうです。パリのサクレクール寺院は戦争で亡くなった人々を悼むため1914年に完成しました。サクレクールとは聖なる心臓を意味するのだそうです。入場は無料、予約なしで入れました。四角い柱や天井のドームが重厚感を感じさせます。中心に見えるモザイク画は世界最大級のもので、キリストの復活がモチーフになっています。前日に訪れたノートルダム大聖堂と比べると落ち着いた雰囲気。少し緊張感もあるのが自分と向き合うのにちょうどいい場所だと思いました。そうした教会ごとの違いを楽しむことができたと思います。寺院の外、目の前に広がる景色を見ると、この街に詰まっている歴史と美しさが思い起こされます。その景色を広場で見ながら旅の最後をのんびりと過ごしました。